小学生の時からやっぱりそのなぜかそのお尻に興味があって、で、まあ、その時は S とか M とかね、そんなこと全く知らない時で、ただその小学生の時の江野先生のそのスラックスを履いたその向こうへ歩いていく姿を見ただけで、なんかこうドキッとしたようなね、そんなことを未だにまだ覚えてるんですよ。